で、実は在日の問題については、韓国との間に、これは日韓条約の時に、向こう25年間は、協議をして、在日の処遇について協議しましょうという約束になってて、その期限がちょうど91年だ。で、その時に、まあ、諮問を廃止するとかね、いくつかのことをやるんですけども、実は公立学校の教員をどうするかっていう問題が出てきて、で、その覚書を受けて、文部省が通知を出します。で、どういうことが行われるかっていうのをちょっと見ておきたい。在日韓国人など、日本国籍を有しない者の、公立学校の教員への任用についてという、これ文部省の通知ですね。で、まず、1922年から、外国人でも教員採用試験の受験を認めると。それまでは、認めてないところも結構あって。まあ、東京とか大阪は一応認めてましたけどね。から2、合格した人はその試験を受けてね、期限を付さない常勤講師として採用すると。この常勤講師は一般職地方公務員として任用すると。給与その他の待遇は、可能な限り、教諭との差がなくなるよう排除する。教諭ってのは日本人が採用されると教諭になるんですね。で、教諭は管理職になれますけれども、常勤講師はなれないっていう、そういう、まあ、差別ができてる。で、まあ、この最後面白いですよね。以上の取り扱いは、すべての日本国籍を有しない者にも、その効果が及ぶ。というか、まあ、韓国人語をやって、それ以外のも、同じようにしましょうって。まあ、それはどうでもいいですけど、問題は、この常勤講師。まあ、私はちょっとこう2級教員ですね。教員の中に差別を持ち込んだと。常勤講師は、教務主任と学年主任の管理職にはなれないと。そうすると、どういうことが起こるかっていうと、管理職になると、俸給表が上がっていきますから、生涯賃金が変わるんですよ。で、この辺だら計算したら1600万とか数字が出てきたようですけど。でも在日で教員になった人も随分年数経ってますから、しかし、いつまで経ってもその管理職になれないから、俸給があんまり上がらないっていう、明らかに下がる。で、これはね、僕は大問題だと思って、まあ、ここにちょっと、紹介したいんですけどね。前にちょこっと言ったんでご記憶があるかどうか知らないけど、占領軍が来た時に、労働関係の法律を、例の、差別をなくしろとかね、あったと思いますけれども、労働基準法の3条というのは、まあ、その頃、雇用に関する覚書ができた後、出た後、日本側が作った法律ですけど、まあ、労働基準法というのはとても重要な、法律ですけれども、そこにはですね、そこに、ちょっと読んでますけれども、使用者は労働者の国籍、信条、または社会的身分を理由として、賃金、労働時間、その他の労働条件について、差別的取り扱いをしてはならないと書いてある。いいですか？ここ大事なのは、国籍を理由に差別してはいけないと書いてある。こういう法律はもうほとんどないんです、他には。これと、職業紹介法と労働組合法かな。労働三法だけです。それで、とてもこの法律はね、きちっとしてて、罰則があるんですよ、この3条の差別したらね。罰則は、6月以下の懲役または30万円以下の罰金って書いてある。そうすると、教育委員会が在日の教員を差別してるわけでしょ。国籍を理由にあんたは常勤講師ですと、こうやってるわけだから。もうとんでもないことだと思うんだけども、誰も問題にしないの。で、そういう形で、とにかく、せっかく教員採用の門戸を開いたものの、2級教員を作って、歴然とした差別があるけれども、労働基準法から考えても、僕は素人だけども、ほっといていいのかなという、まあそういう問題が
あるということをちょっとご紹介。で、そのうちもう一つのテーマは、いわゆるバッシングというのか、まあ、ヘイトとかなんかそういう絡みの問題をちょっと押さえておきたいなと思うんですけど、まあこれは私の理解ではやっぱ、まあ、以前からもいろいろあったんでしょうけれども、まあとりあえずはやっぱり小泉さんが平壌に行って日朝平壌宣言に署名すると、2002年の9月で、まあ去年がちょうど20年だったんですけれども、でその時まあ金正日委員長は拉致を認めて謝罪するということを一応首脳会談でやったんですけれども、どうもその後宣言を持っている本来の意味はどっか行っちゃって、もっぱらその拉致を問題にして朝鮮バッシングにどんどんエスカレートしていくという、まあ、それ今も続いてるんじゃないかと。で、さすがの法務省もですね、まさかそういうことになると思わなかったんでしょうけども、人権を教育はですね、リーフレットを作って、呼びかけてるんですね。この方がいいんですよ。日朝首脳会談で、拉致問題が伝えられたことを契機に、朝鮮学校や在日朝鮮人などへの嫌がらせ、脅迫、暴行等の事案の発生が、報じられていますが、これは、人権擁護上見過ごせない行為です。で、そういう、このことやって、まあ、その時は良かったけど、そのうちに、高校無償化から朝鮮学校外すなんてことやったら、これ、あれですよね。人権擁護教育やっちゃいかんことやってることになる。これ、後でもあれだけど、これがその、こちら。それで結局、高校無償化から朝鮮、高校無償化ってとても画期的な制度で、まあ民主党政権が2010年にやったんですけれども、要するに一条校、正規の学校だけじゃなくて、専修学校も、外国人学校も、高校相当の部分は無償化するという、もう画期的ですね。今まで、初めてじゃないですかね。通常も大体一条校しかやらないんです。それでまあ、イーロハに学校を分けて、いわまあ、本国の延長線上。まあ、日本にある中華学校は本国のなんとかね。うん、若松町の観光学園は本国との関係で OK で。ロワのインターナショナルスクール。これはどっかの国に属さない建前上ね。それだから、国際的なインターナショナルスクールの機関があって、そこが認定した学校ならいいって、これロで、どっちにも入らないのを派にして、で、朝鮮学校はどっちにも入らないってことで、まあ、北が外交関係がないから、本国の云々ってのはやれないってことなのかなと思うのが、まあ、一応派になって。そして、派について審査するための規定を作って、で、申請を受け付けて、始めると。いうことで、2010年の11月に、申請を締め切って、その全部10校、朝鮮高校を出したんですけれども、その時ちょうど菅直人が総理大臣で、こともあろうに、朝鮮が韓国の4病棟砲撃をしますね。そうしたら即ね、朝鮮学校の審査を止めるって、なんか、菅直人が言い出してさ。それで、僕なんかもいろいろ行くとね、いや、文部省、うち来てもらっても官邸がストップかかってるからどうしようもないんですよって言ってたけどね。それでこの時ね、たまたまだけども、辻元清美が総理補佐官で官邸に入ったんです。で僕はあれ、永田町なんかうろうろしてる、たまたまばったり彼女になって、なんかそろそろ、菅直人も、年貢の納め時が来てるみたいだから、あんたもどうせ官邸から出るんだろうけども、ちょっと言ってくださいよって、あの男が凍結してるから何にもできなくてさ、辞める時に、後始末ちゃんとやってくださいって言ってくださいよって言ったら、直美さんが、よ、じゃあまあ一遍膝詰め談判やってみるわって。それで、翌日だったかな、僕の電話がかかってきて。今日10時に文科大臣呼んで凍結解除することにしましたから。
で、その翌日に菅直人が辞めて野田が総理になるという。だけど、小一年ストップしてたから、菅直人が止めてなかったら立ってなんとかなったかもしれない。まあ、だけど民主党がさ、政権持ってて、政権交代あっても何もならねえな。だから菅直人は四病と砲撃で止めると。それで、この後、まあ、あれが出てきて、安倍が、再復帰して、それで、下村文部大臣が、文科大臣が記者会見で何つったかっていうと、拉致問題に進展がないから、うんぬんかんかって。それで結局ダメと、こういう感じになる。で、まあ、日本で裁判も一生懸命やりましたけれども、まあ、全然、どうにもならない。ただ、まあ、5箇所で裁判やって、それで、1箇所だけ、大阪の第一審だけ勝ったんですね。あと全部負けた。だから1勝14敗。それで、ちょっとその、どういうことが論点になって、どういうところが、違ったのかっていうのを、ちょっと押さえときたいなと思って、もうだいぶ、時間経っちゃったものが誰も興味ないかもしれないけどね。で、大阪地裁の我々が勝った裁判の判決のポイント。教育の機会均等とは無関係な政治的外交的意見に基づき、朝鮮高校を対象から除外するため、歯を削除した。あってますね。イロハの歯ですね。歯を削除したので、それは法律の求める委任の趣旨を逸脱するもので、違法無効と解すると。それから、審査をした結果どうなるかっていう問題のあるところですけれども、所轄庁である大阪府知事から、教育基本法法令に違反することを理由とする行政処分等を受けたことはなかったと。したがって13条適合性について、疑義を生じさせる特段の事情がない限り、道場の適合を認められると。だから認めるっていうこと。まあ、素人で読んでもごく普通の判決だと思うんですね。それで、負けた方の判決がどうなってるかっていうのをちょっと、ついでに、申し上げておきますけども、敗訴判決っていうのはね、共通してるんですね。それは、例えば、歯削除。それ、いろはの歯を削るってね。歯削除は判断せずと書いてある。そのことについて判断せずに判決か。それから、この点については判断を要しない。これ、広島高裁。それから、福岡高裁は判断する必要がない。で、だから要するに歯を削るという、歯を削ると全く対象にならなくなっちゃうわけですから。一番大きな問題なんだけど、そこのところを大阪の地裁はきちっとそこを押さえてんだけども。で、あとは、審査した結果どうなるかって、審査でダメだっていう結論が出てるわけだけども、それについては何書いてあるかっていうと、なんか疑いが生じるとかね、単に流用される恐れがある。要するに、支給したものがどっかに使われるんじゃないかって疑いがあると。大体恐れとか疑いとかなんかそういうのを積み上げていって、あとは大臣の裁量の範囲だ。という形で負けるという。まあ、なんとも情けないな。で、この、朝鮮学校問題の、無償化の過程ではね、産経新聞ではものすごく頑張って、そこにちょっと書いてある。朝鮮学校無償化除外に知恵を絞れ。これ産経の社説ですよ。うん、これでまあ産経がいろいろあることないこと書いて、例えばね、僕面白かったのはね、キム・ジョンウンが、後を継いだときに、ジョンウンの肖像画を掲げることが、するんではないかとかいうのを書くんですよ、産経が。そうすると、それを、掲げてるかどうかってのを調べるってことをやるわけね。で、もちろん全然そんなこと話題にもなってないんだけども、そういう形でなんかこう、問題を起こさせるという、そういうやり方って、とてもじゃないけどね。
最後に、教育の問題があるから、最後に締めみたいなこと言っておきますけども、世界人権宣言というのは、さっき言った1948年の12月10日に採択されて、その後、様々な条約が作られるんだけど、一番最初に作られたのは、実は人種差別撤廃条約なんですね。で、これが総会で採択されたのは1965年12月。で、前文を読むとですね、国際連合が、植民地主義、並びに、これに伴う隔離及び差別のあらゆる慣行を非難してきたと。で、隔離というのはアパルトヘイトですね。で、差別。だから差別一般じゃなくて、植民地主義に伴う差別という、こういう切り口で、国連が問題を提起してくれてると。で、大変皮肉なんだけれども、その同じ65年12月、正確に言うとね、確か条約の採決が21日だったと思うな、12月。それで同じ12月28日に、1週間後に、文部省が重要な通達を出した。それ何書いてあるか。民族性または国民性を寛容することを目的とする朝鮮人学校は、これを各種学校として認可すべきではないと。だから、民族性を養う朝鮮学校は、各種学校としても認めるなと。で、当時学校というのは各種学校と一条校しかないんです。当時65年はね。75年に専修学校制度ができて3本立てになるんだけど。だから、あらゆる意味で学校として認めてはいけない。そうすると、同じ65年に国連は植民地主義に伴う差別の問題と戦わなきゃいかんって条約作って。で、日本は民族性を養う学校はダメだって、簡単に言えば、同化を強いるっていうのが、植民時代と同じで、この落差というのはとても大きいんじゃないか。その日本と、もっと言うと、日本の文部省の感覚と、国連の人権条約機構の持ってる感覚とのズレ。で、これが、その後の高校無償化とか、それから、その後実は、幼保の無償化っていうのをやりましたね。あれ、消費税を8%から10%に上げたときに、税金取るだけじゃまずいって言うんで、それの還元をやろうと。で、その一つが、幼保の無償化ってのを一部還元をしようとしたんですね。ところが、その時に、朝鮮学校はダメと。だから、そのうちに、これも、ちっちゃなことかもしれないけれども、コロナがだんだんひどくなってきて、学生がバイトもできないとか、もうとても困ってるっていうことで、学生に対する緊急給付金っていうのを、10万円かなんか配ったんですね。で、それも、朝鮮大学校だけ外したんです。で、朝鮮大学校は各種学校ってこともあるんですけれども、とにかく、朝鮮学校、要するに朝鮮学校ってのは別に言い方すると、民族教育ってのはものすごく敵視してるという感じがするんですね。だから、日本の学校に行けばいいだろうという。日本学校、だから国連でもね、日本の学校に行けば同じように高校無償化してるんだから、人種差別じゃありませんとか、アホみたいなこと言ってるという、そういう現状だということで、なんて言ったらいいのかな、日本の入管体制とか、あるいは入管問題というのは、もうちょっと全体、日本の政策全体とか、の歴史的なスタンスをずっと見た上で、見ない、評価というのか、何が問題なのかっていうのをきちっと見ないと、本質が見えないんじゃないかなと思って。どこまで、私が感じていることを皆さんにうまく伝えられたかわかりませんけど、以上で終わりたいと思います。どうぞありがとうございました。質問させてください。じゃあ、いきますね。まず、外に出してるいろんな、条約の基準とか、それから、なんて言うんでしょう、
まあ、発言している内容と国内の対応のがものすごい乖離をしているんですよね、はい、これに対して日本の政府とか、まあ、役所というのはどういう認識なんでしょうか。なんか変だと思ってないんですよ。いや、まあ、本当、いやこれ、ね、ここに言わなかったけど何回も書いたんだけどね、実はね、2018年の巡査撤廃委員会で、日本政府の主席代表、あるいは国連大使ってのが、その委員会の審査の冒頭発言ってのをやるんですよ。それがね、大高雅人って、多分大高広氏の一族じゃない。大高ってほら、あれよ。なんだっけ、リコーラにあれ。まあいいや。それでね、驚いちゃった。どっかあるかな。今から99年前書いてないかな。要するに私が言った、パリ講和会議を持ち出すんです。で、我が国は国際社会とともに人種差別と取り組むことに、協力したとかなんかって。で、なんでそれ言うのかなと思うんだけどね。で、戦後も、過去を反省して、人権問題について真剣に取り組んで、今後もちゃんとやっていきたいってみたいな、すごいかっこいい。なんでその99年前のっていうのを喋ってるんですよ。で、僕は本当はあの男にちょっと会って、あんたなんでこれ言ったのって聞いてやるかなって思ったんだけど、ちょっとなんか意外と能天気なんだよね。それでその問題の、朝鮮学の問題のところで彼はどういうことを言ってるかっていうとね、実はその委員会で日本が、教育差別禁止条約ってのがあるんですね。これユネスコがやった。で、これを、批准してないので、ぜひこれを批准すべきだということを委員会に言われて、で、その前の委員会でも言われて、まだやってないって言うんで、それにその、大高が、答えるときに、教育差別、撤廃条約の加入の問題に関連してっていう形で発言してて、こういうこと言ってるんですね。我が国は憲法ある意味教育基本法で教育の機会均等をきちっと謳っていて、問題は何もないから、なんか入る必要ないみたいなこと。それで、なお外国人については、ここがポイントなんですね。日本の学校で勉強した希望するものについては、きちっと受け入れて、そして、平等に扱ってると。だから結局、それ以上のことは言わないんだけども、日本の学校でないとこへ行ってる人がどうなってるかって知らない。それで、だから平等に扱ってて問題はないっていう。だから日本の学校を希望される人は、きちっと受け入れてますという。そういう、だから、特に差別はないという、そういう逃げ方をしてるんですね。いつだったか、人種差別撤廃委員会がどちらかが忘れたんですけども、公教育の中で民族教育をしなきゃいけないって言われました。はい。で、あれを未だにやらないのはなぜなんですか？いや、だからそれは、だから文部省はもう全面的に変えなきゃダメだからね。うん。まあ、文部省は本気でやるなったら、例えばね、どれから言っていったの？実は教育の問題、一番大きな問題はね、外国人は、就学の義務がないっていうことを解釈で出してるんですね。で、義務がないってのは聞こえばいいんだけども、裏返すと権利がないってことなんです。で、例えばどういうことが起こるかっていうと、就学義務というのは学齢期の子供をきちっと学校に行かなきゃいけないっていう、そういうスキームでしょ。そうすると、不届きな親がいて、子供を子守りに使って学校行かせないとか、店番させて学校行かないとか、そういう問題が起きると、就学義務違反でしょっぴけるようになってるんです、法律はね。で、問題は、外国人には就学義務がないから、就学の督促はする必要がないって書いてある。そうするとね、で、もうちょっと言うと、例えばね、外国人学校を公認しないと、外国人学校で勉強してるのもあれは勉強してないことになる。一条校で勉強してるだけが勉強だから。だから、就学義務はあるというようにして、日本の学校で勉強するか、
自分たちの、まあ、あの外国人学校で勉強するかは、それは親の選択だというようにしないと、あの就学義務があるということを認められないんですよ。そっから始まる。ものすごく根本的な問題になってくるから。で、本当は僕は教育の問題って僕もちょっといろいろ考えてんだけどね、やっぱりね、日本の学校教育を変えることが、あの、一番大きな問題なんだよね。だって外国人変えそうかどうするかじゃなくて、日本人をどう変えるかっていうことが一番大事なんで、あれ、パクスナムかなんかが書いた文章が非常に印象に残ってるんだけども、うちの子供が、彼女の名前は舞ちゃんってのが、小学校2年生かなんかの時に、日本の学校から帰ってきたら、あの、名前を変えてくれって言うんです。パクマイって嫌だから。そう言って、もう明日から学校行かないって言って、なんか、カバンを掘り投げたとかっていう話から書いてあって、それで、あの、パクスナムさん書いて非常に印象に残ったのは、私は自分の子供のこともさることながら、そういうようにうちの子供が感じる日本の教育を考えてほしいっていう。だからその、日本の学校をどうするかっていうのが一番大きな問題なんですよ。それは僕も名古屋に行った時ね、こういうことがあったんだよ。在日の夫婦が、まあいろんなことを経験したんだろう。あの、小さい時から本名で幼稚園とか行かしてて。で、いよいよ日本の学校行く時は、あれ、あの、就学義務がないってこともあるもんだから、一旦区役所行って、紙もらって、その学校行って校長に挨拶をしなきゃいけない仕組みで、今はどうなってるかしらね。それで行ったんだって。そしたら、本名で行ってるもんだから、そしたら校長が、お母さん、その、変わった名前はかわいそうですよって説教されるわけね。で、それお母さんはね、学校へ来ないから、だけついてるわけいかないんだから、やっぱりね、日本人のような名前をちゃんとつけないと、子供さんがかわいそうですよって、コンコンと説教されるんですよ。で、それも、あれ、多少知ってる人だって耳に入ったから、俺、教育委員会にねじ込んだんだけども、だけど考えてみたらね、その親はね、まあ、あの、いろいろ子供の時のあれがあるから、あの、一生懸命頑張ってんだけど、校長にそう言われたらね、そこで変えますよ、普通の人は。うん。だってお母さんかわいそうでしょって。だって本気で言ってんだから、校長はね。とっても根が深いと僕は思った、あの時。つまり自分と同じじゃないと不幸だと言って。そう。あの、二つ、あと、あの、今度提出される、あの、入管法の問題点というか、それは一体何が問題なのかと思うのかということを、日本にとって、この入管と入管法ですね、これは一体何なのかという、まあ、なんていうか、先生の目から見て、一体これは何なんだろうと思われますか？私はね、やっぱりあの、外国人の問題って、あの、一つはね、入管法だけで議論するってのはすごく難しいと思うのは、結局ね、日本人と外国人との関係に関わることなんだよね、問題は。それで、あの、大沼君が国家入管体制で書いてたと思うんだけども、あの、要するに、日本人と外国人を、対立させるためのシステムだったわけよ。の入管体制っていうのはね。それをこうなんか、僕はそういう側面すごくあると思うんだよね。だからもう一つのがやっぱりそのなんでパリ講和会議持ち出したかなんだけど、自分が送り出した先でどういう目にあってるかということを知ってなきゃいかんわけじゃないと、まあなぜか大高大社、99年前ってこと、自分喋って、バイガー喋って、僕はびっくりしたんだけども。で、今は逆の立場だから、自分たちが勝って、どういう、あの、目に遭ってきて、で、今日自分たちが外国人をどういうように遇してるかっていうことを考えていかなきゃいけないんで、僕は入管だけじゃなくてね、やっぱり、で、ここに書かなくて、例えば地方参政権だとか、ね、その例えば地方参政権を認めるっていうことは、地域社会では同じ住民で外国人、日本人はないという、そういうなんか空間を作るわけじゃない。で、そういうことも合わせて、いろんなことを考えていかんと。で、
例えば韓国は僕はそういう意味ではすごいなと思うんだけど、どこまで実行されてるか知らないけど、法律の名前だけで在韓外国人処遇基本法って法律作ってるんですよね。そんな名前の法律をなんか真似だけでもいいから日本で作ってみたらどうかなと思うんだけど、そういう感覚全く日本のあれないですよ、立法府の感覚の中に。つまり今もなお外国人は差別されて当たり前だ。うん、だからその冒頭のところがね、僕は。全くそれに疑問を持たないと。うん、どうしてだろうなと。で、私はまあできるだけね、その日本人が海外で、だから僕はまあ今日はその話しなかったけども、例えばこれ前に審査に話したかどうか知らんけどね、藤森大統領が当選した時ね、ペルーで。あの時ね、テレビ朝日、朝日じゃない、TBS でさ、つくしてつやのあれ見てたんだよね。うん、そしたらさ、熊本とペルーとスタジオと三元中継でさ、やるわけね。うん、それで、ペルーに今、藤森氏がいてさ、で、つくしてつやなんつってたか、おめでとうございます。日本の視聴者の皆さんに、日本語でちょっとメッセージお願いしますって言ったんだよ。でこのバカ野郎と思ったんだけどさ、と、なんつったかっていうとね、いや、熊本弁魔人の日本語ができるっていうことを知ってていただくのは、光栄だけども、私も今や大統領になる身なので、日本語でお話しすることはできませんとスペイン語で言った。それで僕、それで終わりよくない。すぐ電話したんだよ。で、まあ、今もああいうこと受け付けないけどね、出てさ。いや、今ね、なんか日本語でさしろって言ったけども、あれは、局の方で、そういうの全部喋るようになってて、それを、つくしさんが言ったのか、それともつくしさんがアドリブで、それ言ったのか、どっちなんですかって聞いたら、なんか電話で困っちゃってな。まあ、どっちっていうこともないですけどね、とか、まあ、それでもいいけども、ちょっと日本語で相手にくれってのはやっぱり問題だと思うんで、視聴者から意見があったってんで、ちょっと CM の時に、つくしさんとか言ってさ、そのことについては俺はどう思うっていうのを言ってくださいよ、つって。しょうがないか終わりまで待ってたけど全然出てこないね、当然。つまり藤森っていう名前だったから日本のことを思ってて日本語ちゃんとやってんじゃないかとかで、いい人とかなんか立派になった人はみんな日本人あの感性です。で、私その時ね、どっかにちょっとなんかエッセイかなんか時々書かれる時に書いたと思うんだけどね、私は何感じたかっていうとね、つくし哲也ほどのジャーナリストなら、うん、まあ、やり取りをした後ね、しかし日本ではまだ日本国籍を持ってない外国人の在日の人が名前を、通名を、日本名を使って暮らしている人がたくさんいると。ところが彼の地では大統領になっても親から引き継いだ名前を使ってると。この違いというのは何だろうということを考えさせられますねっていうことを僕は彼に期待したんです。だけどやっぱりね、それは無理なんだね。だから僕はできるだけね、自分に引き寄せてものを考える必要があるんじゃないかと思って。だって大統領ってほら国家元首なんでしょ。日本の総理大臣がキムさんになってなんか違和感を感じない社会ってどうなんだろうっていう、それを考えて。だってアメリカさ、だって911の時に飛行機止めたのは運輸長官のノーマン・ミレタですよね。だからそう、大臣がさ、ジョージ・アリオシっていうなんかハワイの知事とかさ、いっぱいいるじゃない、なんとか井上とかさ。それはきっと日本人が優秀だからというふうに思い込んでるんですね。相手国の社会が多様性のある開かれた社会ということではなく、いやだからその名前の問題は僕面白いと思う。だってよく言うじゃない、郷にいれば郷に従えって。そしたら藤森さんに、あんた郷にいれば郷に従えて、藤森なんて名前つかむんじゃないよって言わなきゃいかんわけよ。ね、そうでしょ、簡単に言えば。だからそういうようなものを考えたら、どうしてその考えられないのかなって私はいつも思うんだけどね。